いやー、今日もめちゃめちゃ晴れてますね。歩くのにはちょうどいいです。どうもショッピーです。今日も動画をご覧いただきありがとうございます。僕のチャンネルではこうミニマリストの実態をですねシェアするっていうことをやってるわけなんですけども、僕がですね、まあ、周りにいや実は物を持たないんだよとかっていう風なことを話していると、まあ質問攻めに合うんですよ。質問攻めに合う中でも特に多いものの一つにですね、その断捨離して後悔してないっていうのをですねめちゃくちゃ聞かれるんですよ。もったいないっていうのがまず第一声来るんですけど、その後ぐらいにですね、捨てて大丈夫なの、後悔してないって言ったかですね、まあそういう質問をですね条件反射的にされるわけですよ。で、まあ、それに対してですね僕の考えをシェアしたいと思います。で、大前提としてはその断捨離をして後悔してる人、あと断捨離をしたことによって人生がその転落してしまった人っていうのを僕は見たことがないんですよ。僕の周りはやっぱりその起業をされていたりとか、あのビジネスをされていたり、あとはその借金まみれから復活したみたいな方がとても多いんですよ。で、その結構その黒歴史みたいな、まあ、僕も含めて持ってるわけなので、その黒歴、持ってるわけです。で、例えば僕の場合ですと納豆1パックで1日をしのいだとかですね、まあそういう期間があったんですけど、そう本当に後悔してる人はいないですね。断捨離をやって、まあ、そのままミニマリストになる人もいれば、断捨離をしてまた新たに物を買いまくって全く違う人生、全くなんかもう人柄も変わっちゃうみたいな、もうファッションセンスもガラッと変わるみたいな人がやっぱ多いん で、僕は物を持たないミニマリストを強化してるような感じ、そっちの道なんですけど。で、まあ、とりあえずその断捨離をした後に何かしらやっぱり人生は変わってて結果が出たりとかしてるわけなので、就職先が決まったりとか転職先が決まったり、結婚相手が見つかったり彼女が見つかったり、あと仕事がうまくいったりですね、本当にもうなんか断捨離効果すげえとしか重く思ってないんで、っていう前提で僕はあのその後悔しないってことに対してシェアするんですけど、僕がですね捨てて後悔したものっていうのは彼女との思い出の品々でございます。あといきなりちょっと情けない話なんですけど、本当にですねこう男っていうのは、まあ僕だけかもしれないんですけど、あの彼女と思い出はですね上書き保存できないんですよ。なので、結構引きずりますしね僕。なので、高校の時に撮ったプリクラとか、うわ超懐かしいとか言ってこう思いますけど、持った瞬間にですねやっぱりその過去の、情景とかその思い出、別れたってことはまあ嫌いだったから別れたわけなんですけど、でもやっぱりそのいい時の思い出がですね蘇ってくるんですよ。なのでまあ気づいたらもうあれ10分経ってたみたいなそういうのがあったんですね。なのでもうそういうなんかその思考の無駄とか時間の無駄だしっていうので、もうそこはグギギって言って捨てたわけなんですけど、やっぱりまああれはどうだったのかなみたいな、ちょっと後悔しますねあれは、で、あとは、現実的な話をしますと、冬に使っていた例えばヒーターですとか、そのホットカーペットっていうのを夏にこうどっかしまうわけなんですけど、そうするとやっぱり邪魔なんですよ。使わないものが家にあるだけで、その思考だったりとかコストだったり、そういうのが無駄になるので、なので、じゃあもう捨てちゃおうって言って、まあ、そういうのは僕は簡単に捨てちゃうわけなんですけど、で、まあ今、これ撮影してるのが9月で、これからどんどん気温が下がってきます。ってなった時に、また買わなきゃいけないんだっていうので、今後悔してます。普通に季節物はちゃんとどっか保管しておいて、綺麗に保管しておいて、冬になったら、また使うっていう、まあ将来確実に使うものなので、それは取っといてよかったかなっていうふうに後悔してます。はい。で、じゃあ他ですね、僕の周りはミニマリストですとか、まあ、断捨離した方っていうのが、まあ、ものすごいたくさんいるんで、まあ、そういった方と話をしている中で、じゃあ何に関して彼らは後悔しているのかっていうのをちょっと一つだけシェアします。僕の知り合いでですね、兵庫在住の50歳ちょっといったですね、まあ、おっさんがいるんですけど、
その人がですね、あの家族がいるんですよ。でその人アキンドなので、自分でビジネスをやってたんですけども、事業がですね全然うまくいかなかったらしいんですよ。韓国商品を扱っていたので、例えばセオル号が沈没してしまいましたとか、そのパク大統領が決まった時、そのパクさんは反日的でしたよみたいな、そういうニュースが流れた途端にですね、やっぱり韓国商品っていうのは売れなくなるらしいんですね。でその人の経営もかなり悪化してしまいました。もうほんとつい最近の話ですよね。で、悪化してしまったので、まあ、その人は断捨離をしたんです。で今でもあれは捨てたくなかったって後悔しているのが漫画の数々です。その人の持ってる漫画っていうのがプレミア価格がついてる漫画がめちゃくちゃあったそうです。でしかもその漫画が部屋いっぱいにあった、要するによくいるじゃないですか、これ他人にお金徴収して漫画喫茶運営できちゃうよねみたいな、そういうレベルで壁びっしり漫画が集まってるみたいな、まあ、そういう状況だったんですけど、その人が持ってる漫画とかもうプレミア価格がついてて、それ捨てちゃったらもう次ゲットするもうできないかもしれないみたいな、そういうのがいっぱいあったそうです。でもその事業を畳んだりとか生産するためにはそれを売ってお金を作らないといけなかったということで断捨離をされたそうです。めちゃくちゃ後悔しました、その人は。でその人じゃあ今どうなったかっていうと、また次のビジネスをやって、今年収でいうともう億近く稼いでます。本当の話です。で今度の10月からは韓国に進出して、そこでもビジネスをやるということでですね、人生劇的に変わってます。僕もその断捨離する前は半切りのキャベツをスーパーで買ってきて、そこにエバラ焼肉のタレをかけてもうポリポリ食べて、それで上をしのいだみたいな、そういう時期があったんですけど、そのいざですね、その天然石をやっている社長さんと断捨離をしますっていう約束をして、実際に断捨離をしたら、それからはもう年収がポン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 って上がってって、で今こうやって平日なのにこういうことできてるわけですよ。うん、あ、自慢じゃないですけどね、自慢じゃないんですけど、まあ、そういう事実があるので、うん、やっぱりまあ後悔は、捨てて後悔はしてるんですけど、それよりもはるかに大きいリターンを今いただいてるんで、まあ、総合的に見たら全く後悔はしてませんよということです。はい、参考になりましたでしょうか。もし参考になりました、ちょっとでも面白かったですというのでしたら、グッドボタンとチャンネル登録ボタンをカチッと押していただけると大変嬉しく思います。で、ミニマリスト動画ですとか、そのミニマリストに関する実態をそのシェアしている動画っていうのがやっぱまだまだ少ないと感じてます。なのでもしですね、こういうネタについて喋ってほしいとか、実際ここのとこどうなんですかっていうのがありましたら、もう何でもいいんでコメントください。はい、そしたら僕が遠慮なく正直に答えていきます。はい、ということで、今回も動画をご覧いただきありがとうございました。